きなりさん、おかえり。お疲れ様。君たちがこの前見つけた飼育はもう片付けたから安心して。ん？それはまずい。ハイパシアだ。きなり、いきなり駆け出してどうしたんだ。この迷彩鳥はハイパシアの緊急メッセージを届ける鳥なんだ。ハイパシアって名前を覚えてる？君たちが前に会ったあの学者。おお、あいつがどうかしたのか？手紙を読んでみるよ。急に変な顔してどうしたんだ？オイラにも見せてみろ。曲がりくねった線が3本だけ書かれてるな。説明するよ。あの日、ハイパシアのところから君をガンダルバー村に連れてきた後、彼女は再び瞑想し始めた。そして彼女が目を覚ました時、つまりさっき、彼女は3日ほど何も口にしてなくて、食料を用意するのも忘れてたから、早く助けてくれって書いてあるんだ。ずっとあそこに座ってたのか？って、それよりなんで3本の線からこんな多くの情報がわかるんだよ！こんなことが前にもあったからに決まってる。前回は5本の線だった。まあいいや。あの時のことは思い出したくない。ハイパシアはそれほどひどい状況じゃないはずだ。でも、早く様子を見に行った方がいいな。僕の非常食を代わりに持って行ってあげてくれる？え、オイラたちがか？でも、ハイパシアのところにはパラハームがあるだろ？こいつ、また気を失ったりしないか？これを嗅いでみて。どう？感じは。あれ、もう大丈夫なのか？本当か？ティナリ、なんでこいつが治ったのを知ってるんだ？地域の片付けを手伝ってくれた時、彼は草元素の能力をうまく扱えてただろ？だから大丈夫だって判断した。君たちに世界樹の根についての話をした時、君はそれが幻覚とよく似てるって思っただろ？そう、あれは幻覚じゃない。けど、この間嘘をついたことを謝るつもりはないよ。なぜなら、君が見えるものはスメール。さらに全世界にとっても極めて重要なものだからだ。僕の先祖は、マハールッカ・デバータ様から、大いなる恩恵を受けた。僕たちは彼女と共に、この国を守ると誓ったんだ。だから、僕は君が、スメールに信頼に値するかどうか、見極める責任があった。でも君の行動は、尊敬に値するものだった。だから、僕ももう君には、秘密にしておく必要がないと判断したんだ。実はあの時、君の意識は世界樹とつながってた。君が見たのは世界樹の記憶だ。まあ、詳しくはハイパシアに聞いた方がいいよ。瞑想もパラハームも君と同じことをできるようにするためのものだからね。けど、本当に答えてくれるのか？初めてあいつに会った時、オイラたちとは一言も話したくなさそうだったぞ。それは特殊な状態だったからだよ。修行中はなるべく他の人と話しちゃいけないんだ。ここでちょっと待ってて。はい。ハイパシアへの弁当。これで彼女を助けてあげて。それから、こっちの食材も彼女のところにお願い。
この封筒は僕がハイパシアに書いた手紙だ。これを彼女に渡せば君たちの疑問に全部答えてくれると思うよ。いいんだ。こちらこそ、この数日間はいろいろとありがとう。ハイパシアはまだ洞窟にいるんだな。早くあいつの状況を確認しに行こうぜ。ハイパシアのことはよろしく頼むよ。僕はコレイに薬草スープを作らなくちゃ。さっき取ってきたサウマラタハスは新鮮なうちに薬にして飲むのが一番いいんだ。安心してよ。薬を飲めばコレイもきっとすぐ治るから。